英語の学力テストやりたいと思う。アンクの、ウンクの This glass man look D が逆立ちしちゃったせーの、カットちゃんです。今日はですね、はい、何やるか発表する前に、はい、カットさんはちょこちょこその言葉が怪しい、日本語が怪しいところがあったりしてて、もしかしたらアンだからなのかなみたいな僕ら思ってるので、はい、英語が得意なのかな、どこの血が入ってるんですか。オランダと日本の血が入っております。お父さんがオランダで、日本がお母さんです。ちょっと日本がお母さんお母さんが日本人ですね。そうそうそう、はい、英語の学力テストやりたいと思います。お、まあ、実を言うとずっと群馬生まれ群馬育ちなものなので、正直英語にすごく触れ合っている。中学校低学年レベルの舐めてるじゃん、もうすでに。あのテストなので、はい、まあ、100点でもちろん回答できる。中学校卒業されました？卒業ギリしました。あ、ギリしました。だったら多分答えられるかなと。とりあえずやってみますか、はい、制限時間は、はい、15分です。意気込みは？意気込み？私頑張る、いっぱい頑張る。始めます。はい、よーい、スタート。見ながらはダメなんですか？ダメです。3で、で3で、1でジュースで何が何がどれが中1わかんないよこれ。ファイブじゃないよね。かけました。加藤さん、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。採点が終わりました。素晴らしい回答がね、多かったです。本当に。本当ですか？はい、すごいなって思いました。点数から発表します。100点満点中19点です。で、ちょっとね、あの回答を1個ずつ見ていきたいと思います。そうですね、はい、でちょっと曜日ですね、はい、月曜日は合ってますね。問題、いや、わかりますよ。マンデーを問題って覚えたんですよ。5問目、はい、ジャパン、はい、さすがに合ってます。素晴らしい。大和なでしこなの、はい、はい、5問目、これなんて読むんですか？ネーデルランド。ネーデルランド。ネザーランド。ネザーランド。はい。で、8問目から11問目は合ってます。ティーちゃんも？ティーちゃんも。あ、よかった。ちょっと自信なかった。おお。これバイナプーケンですか、これ。ちょっと、ピーが逆立ちしちゃった。ピーが逆立ちしちゃった。逆立ちしちゃった。D と D と B は難しい。22問目、はい、天気、これが難しかった。レインボーいや、なんか天気ってあの晴れ、ちょっと1枚目、はい、25問中11問、まあ、いい走りだし、まあ、半分は分かってた、うん、次2枚目、はい、7番、はい、惜しいですね、これね、ラストじゃん、ね、ラストボックスってあるし。8番、はい、これなんて読むんですか、英語で。シルクレイ、いや、これは難しかったな。シルクレイをどっちかっていうと、なんか素材みたい。9番、はい、これ英語でなんて読むんですか。アンクの これは未知のとか、知らないとか。あ、じゃあ心配もちょっと近い。全然違う。未知とか知らない。13番、はい、これなんて言うんですか。揚げで、日本語でも揚げ、揚げは、まあ、なんか日本から発祥で外国に行って揚げみたいな、寿司みたいな。15番、はい、これなんて言うんですか、英語で。そう、はあ、和訳は25問中5問正解という。わ、結構和訳の方が自信あったんだけどな、では続いて次の日本文を英語にしなさい。はい、これですね、0点です。
マジで、はい、あなたはクッキーを作ることができますか。うん、これ読んでもらっていいですか。 Do you cooking? クッキー Can you make cookies? Can you? Can? Can なんです。 I can do it! I can do it! あなたはできます。できなかったですね。次、5問目ですね。はい。動物園にはたくさんの動物がいます。はい、まあ、これ簡単ですね。うん、これ簡単。これ読んでもらっていいですか。はい。Many animal is animal park. Many animal is animal park. マジで。6番、これは誰のバッグですか。 This is a bag. 違います。え、7番、あの人はマイクです。彼はあなたを知っていますか。 He is Mike. Do you know you? 窓のそばに立っている男を見ろ。 This glass man look. This glass man look.なんでガラスって日本語なんですか。ガラスって日本語なの。ウィンドウショッピングって。じゃあ鏡の買い物。あ、鏡張りのね、服屋さんのところを歩こうってことか。違います。まあ、次、逆ですね。これ英文を日本語にしましょう。あ、こっちの方がね、自信あります。いきましょう。はい、1番、 What time do you get up? 何時に起きた。ほぼ正解です。わーい。3番、 I have been sick since last Sunday. 私は先週の日曜ビーンと付き合った。だからさ、付き合った時新規って書かない。新規ではなくてシンスです。シンスか。先週の日曜日から病気になりました。sick 病気です。5番、 This bike is bigger than that one. この大きなバイクは一点物です。なんで笑ってるの。この自転車はあの自転車より大きい。全然違う。バイクは自転車なんだ。6番、 I like fall the best of all season. どの季節の森も好きです。ちょっと笑わないで、笑っちゃうから。私は全ての季節の中で秋が一番好きです。7番、 The language used in our country is English. あの人の英語は田舎なまりがすごい。私たちの国で使われている言語は英語です。カントリーだから田舎なまりみたいなものなのかと思った。9番、 Please tell me where your school is. 学校終わったら電話して。あ、違うの。これは結構自信あった。10番、 I know that man working on the roof of the new bouldering.彼がボルダリングの仕事をしていることを私は知っている。ボルダリングって一言も書いてないです。ボルダリング、ビルディングです。ビルディング、ビルか。12番、 I don't know what you want. あなたが欲しいものを私は知らない。ほぼ正解。やった。嘘、本当、はい、嬉しい。やった。にゃっそ。おい、自分を過大評価しすぎていたことを気づきました。いくらね、あのハーフでもこういうようなタイプのハーフもいるってことを知ってもらえたらいいなと思います。次こそはもっといい点を取れるように勉強してリベンジしたいと思います。チャンネル登録とグッドボタンとコメントよろしくお願いします。 See you next time!